ゴトゴト、カタカタという音が聞こえる場合、ドライブシャフトブーツが故障している可能性があります。ドライブシャフトブーツは、ミッションを通してエンジンの回転をタイヤに伝達しているパーツです。エンジンの動力に直接関係しているため、ドライブシャフトブーツの故障を放置すると、最悪走行ができなくなる可能性もあります。ドライブシャフトブーツは、1個1万円前後で交換できます。